こ
んないの。
お返しです。ここにそれをお願いします。ございませんか。お待ちそっち痛いですよ。もう用事はありませんよ。予想より痛いですよ。ブレードお返しのお返しでこれでもこれと一緒にどうですか。全部消えてしまいなさい。ここまでです。テンション上げていきましょう。無礼な行いのお返しです。助けて。それではティータイムにいたしましょうか。お助けします。何をいたしましょう。嵐がやってくる。
共にある。
それではティータイムにいたしましょうか。よ